同志社大学対策日本史一問一答聞き流し全123問過去10年分の過去問をもとに作成。弥生時代の水田や高床倉庫の遺構が見られる静岡県の遺跡は、トロ遺跡。358本もの銅剣が発見されたことで有名な荒神谷遺跡は何県にある？島根県。その荒神谷遺跡と同じ島根県にあり、1996年の調査で39個の銅鐸が発見された遺跡は、加茂岩倉遺跡。大宝郡が新設されたのは何世紀？3世紀。魏志倭人伝に書かれている卑弥呼から送られてきた大夫なしめらに対応した大宝郡の大主は誰？劉化。その後、なしめらが案内された魏の都は、洛陽。倭王武が上表文を中国の皇帝に送ったのは西暦何年？478年。その倭王武が上表文を送った時の中国の王朝と皇帝は、宋順帝。その時倭王武が順帝から授けられた称号は、安東大将軍。国宝七支刀は現在どこにある？磯の上神宮。祝いの乱が起きたのは西暦何年？527年。その祝いの乱が起きた時の天皇は、慶太天皇。その祝いはどこの国の宮津子だった？つくしの国。祝いの乱の時密かに祝いを援助していた朝鮮半島の国は、白木。岡山県にある全国4位の大きさの前方後円墳とは、造山古墳。奈良県桜井市にあり、3世紀後半にできた卑弥呼の墓と言われ、最古の前方後円墳とも言われる古墳は、箸墓古墳。その箸墓古墳を含む奈良県桜井市の遺跡を何という？巻向遺跡。興福寺仏塔はもともとはどこの寺にあった？山田寺。正倉院宝物はある天皇の遺品が収められたのが始まりとされているが、その天皇とは誰？聖武天皇。その聖武天皇の奥さんは誰？光明皇后。先森の任期は何年？3年。奈良県飛鳥村にある高松塚古墳に続いて国内2例目の大陸風壁画古墳として有名な古墳は、キトラ古墳。中富の鎌谷の次男で大宝律令の編纂に携わった人物といえば、藤原の不比と。大宝律令が完成した時の天皇は、文武天皇。その文武天皇の母親で次の天皇になったのは誰？元明天皇。元明天皇の次の天皇になった元明天皇の娘は、元正天皇。元正天皇の次に天皇になった
文武天皇の息子は聖武天皇。聖武天皇が即位した724年に左大臣になったのは長屋王。藤原氏子のうち式家の祖となったのは誰？藤原の馬飼い。その藤原式家の人物で聖武天皇に吉備真備と玄宝の更迭を提言したのは誰？藤原広次。高賢上皇は順仁天皇を淡路へ流罪にした後再び皇位に就いた。このように同じ人物が二度目に天皇になることを何という？長祖。藤原の住友は乱を起こす前どこの国司だった？伊予の国。平安時代後白河法皇が熱中した流行歌謡とは？今謡。その後白河法皇が編纂した今謡の作品集は？良人秘書。1270年高麗で起こった元の支配に対する反乱は？三別抄の乱。1274年の文英の役の後、元軍の再来に備えて九州の御家人たちに貸した軍役とは？異国警護番役。公安の役が起きたのは西暦何年？1281年。公安の役の時、朝鮮半島を出発して日本に攻めてきた現高麗の連合軍を何という？東路軍。永仁の特制令が出されたのは西暦何年？1297年。足利尊氏に天龍寺造営を進めた僧侶は？無双祖籍。その天龍寺造営の資金調達のために元に貿易船が派遣されたのは西暦何年？1342年。鎌倉時代後半に内部分裂した天皇家の大覚寺統の一番最初の天皇は？亀山天皇。浮流と踊り連仏が融合してできたとされる踊りは？盆踊り。室町時代から出版されているいろは引きの辞書は？節用集。日明貿易で輸入された銅銭のうち明の第三代皇帝の時代に鋳造されたものを何という？永楽通宝。室町時代猿能楽を大成させた世阿弥が書いた能楽論を何という？風刺家伝。その世阿弥とその父が確立した能楽の流派を何座という？観世座。その観世座を保護した室町幕府の将軍は？足利義満。14世紀末朝鮮王朝を建てたのは誰？李成桂。1401年足利義満が明に派遣した博多の商人は？小泉。日本純三号それがし小大明皇帝陛下に上ると書かれた文章について、この純三号とは誰のこと？足利義満。足利義満の外交を批判したこの文書など、中国朝鮮との外交について瑞慶秋芳がまとめた作品を何という？
前輪国宝旗。この日明貿易の時、明の皇帝は足利義満のことを何と称していましたか？日本国王元道義。足利義持が一時中断した日明貿易を再開した将軍は足利義教。日朝貿易において倭館が置かれた三歩とは、内地歩、釜山歩、遠歩。イエズス会の宣教師たちが16世紀後半の日本での布教の様子などを書き、1598年にポルトガルで刊行された書籍とは何？八十戒氏日本通信。その八十戒氏日本通信の中で、この町はベニス氏のごとく執政官によりて治めらると書かれた都市は堺。その堺の町をベニスのようだと記した将軍の許可を得て、当時畿内で布教活動を行っていた宣教師はガスパル・ヴィレラ。ガスパル・ヴィレラが執政官と表現した人々は、当時の堺では何と呼ばれていましたか？エゴー州。1543年、種子島にポルトガル人が来た時に鉄砲を2丁購入し、日本に広めるきっかけを作った当時の当主は誰？種子島時孝。織田信長が印象に用いた4文字の言葉とは？天下布武。1580年、長崎をポルトガルに寄進した大名は大村住忠。豊臣秀吉がバテレン追放令を出したのは西暦何年？1587年。秀吉が行った刀狩りは、秀吉が創建したある寺の大仏を作るためという口実で行われた。その寺とは宝光寺。1609年、対馬の宗氏と朝鮮の間で結ばれた貴友約条は、日本では何と呼ばれた？慶長条約。1600年、豊後に漂着したオランダ船はリーフデ号。そのリーフデ号に乗っていて、後に家康の外交顧問になったイギリス人はウィリアム・アダムズ。1610年、家康がノビスパンに派遣した京都の商人は田中庄助。鎖国の過程でスペイン船の来航が禁じられたのは西暦何年？1624年。では、日本人の海外渡航と帰国が禁じられたのは何年？1635年。宝書船の宝書を発行していた役職は老中。江戸時代の御三家とは、田安家、清水家と、あと一つは一橋家。1643年に出された百姓が土地を手放すことを禁止した法令は田畑永代売買禁止令。同じ1643年に出された商品作物の栽培を禁じた法令は田畑勝手作りの禁令。江戸時代の百姓の田畑や屋敷地にかけられた年貢を何という？
本と物なり。1681年、五代将軍徳川綱吉が大老に任じたのは誰？堀田正俊。赤江戸風雪公を田沼意次に献上したのは誰？工藤平助。長州藩が下関に設けた委託販売や倉庫業を行った役所は？越仁方。貝原益軒が本草学の基礎を築いたとされる著書は？大和本草。1792年、根室へやってきたラクスマンが送り届けた漂流民は？大黒屋光太夫。この光太夫の見聞をもとに桂川甫周が書いたのは何？北斎文略。近藤十三らが幕府の命令で標柱を立ててきた島は？択捉島。1808年、幕府の命で樺太を調査し、島であることを突き止めたのは誰？間宮林蔵。フェートンゴン事件の責任を取って切腹した長崎奉行は？松平康秀。明治時代の太政官制の下で、1871年から1885年まで太政大臣を務めたのは誰？三条実美。1871年10月から1883年7月まで右大臣を務めたのは誰？岩倉具視。西国立志編を書いたのは誰？中村正直。では、その中村正直が見るの自由論を翻訳して書いた著書は？自由の断り。明治政府が学制を公布したのは西暦何年？1872年。その学制はどこの国の教育制度を参考にしましたか？フランス。1872年に設置された教員を養成するための学校を何という？師範学校。1874年に高島炭鉱の払い下げを受けたのは誰？後藤象二郎。では、1877年に足尾銅山を買収したのは誰？古川一兵衛。では、1884年に浅野総一郎らが買収した官営の施設は何？深川セメント製造所。1878年に新設された政府から独立した天皇直属の軍令機関を何という？参謀本部。1882年、大隈重信が創立した私立学校は？東京専門学校。1874年1月、板垣退助らが結成した日本で最初の政党は？愛国高等。民選議員設立の憲白書で政権について、人民にあらず、何にキスと書いてあった？有志。1891年、高野房太郎らがサンフランシスコで結成し、その後1897年に再び結成した労働問題の研究会は？職工義勇会。同じ1897年、
高野房太郎らが職工義勇会を母体として結成した団体は、労働組合規制会。1898年、自由党と進歩党が合体してできた政党は、憲政党。その憲政党を与党とする初の政党内閣の総理大臣は、大隈重信。その後、憲政党が分裂し、旧進歩党系の人たちで結成した政党は、憲政本党。尋常小学校の学費が無償になり、義務教育が4年間になったのは西暦何年？1900年。ポーツマス条約調印は西暦何年？1905年。そのポーツマス条約を斡旋したアメリカの大統領は、セオドア・ローズベルト。1908年に発布された戊辰詔書に基づいて内務省が中心となって推進した官製運動とは、地方改良運動。1909年、市川左團次と幼い薫らによって形成された新劇団体は、自由劇場。足尾銅山鉱毒事件の対策のため、政府が遊水地を作り、廃村にした村は、谷中村。1912年、鈴木文治が創設した労働者団体は、友愛会。悲しき玩具を書いたのは誰？石川啄木。布団や田舎教師を書いた小説家は、田山花袋。1930年代の昭和恐慌の時に問題になった食事を十分取れない子供たちを何という？欠食児童。226事件の後、軍部大臣現役武官制を復活させた時の総理大臣は、広田弘毅。日独伊三国同盟が結ばれたのは西暦何年？1940年。その日独伊三国同盟の時の総理大臣は、近衛文麿。その日独伊三国同盟の時の外務大臣は、松岡洋介。東条英機の次の総理大臣は、小磯国昭。戦後一時的に授業が停止された三教科とは、終身日本史地理。1949年に起きた国鉄総裁の失踪変死事件を何という？下山事件。お疲れ様でした。受験勉強頑張ってください。チャンネル登録よろしくお願いします。